一人台に入れるってことはい。弱いんで弱いんで空洞になる。これもつきましたよ。かっこよなったかっこよなった。完璧やね。これが、これが入んなかったと思います。ああそうやな。ちょっとちっちゃく。なので、ちょっと浮かしたいなと思って真ん中で入れたら、すごい。もしかしたら偶然あったなこれサイズ。というか最初ここの間口で撮ったじゃないですか。だからもしかしたらちょうどかも。そういうことね。向きやったからけど葉っぱ向きやね。ここで調整すればグラインダーで。さっきまでビール飲みたいと思ってたのにいいや今寒いよ。
暑いね。すげえ立派。予想外の寒さ。なんなんだ今日、寒気が入ってきてるらしいっすよ。キャンプ場着いてから出せば解凍できるかと思ったら全然溶けないよ。参ったね。うまいな。あんちゃんトラック焦げすぎ。燃やしちゃった。うまい。おお、なかったこれ本当だったらこれ塩だけでお吸い物するとうまいやろね。出してると思うよ。うまー。晴れた。さっき雪降ってきたんだけどね、なんか急に晴れてきました。やったー。
成。よし。よいしょ。いただきます。うまい。いただきます。よしゃこれ。うまい。うまい。ありがとうございます。自分で作ったハンバーガーは美味しいですか？美味しいです。久しぶりに作ったからもうちょっとパン焼けばよかったな。数をですか？あ、数じゃなくてあ、焼き方をね。はい。十分ですね。うん、まあ、結構お腹膨れますね。うん出ます。何グラムになったでしょうか。461だ。いいね。4つ分。謎のスパイス。塩気はないんだけどね、スパイスだけ入ってます。では下味をつけます。これをこうちょっと多いかな。まあこんなもんかな。
こんな感じで、これ底が抜けるようにできてるんで、こうやって取れると。そしてここにペンって置いて底を取ってあげる。はい。それで冷凍して現地で解凍して焼きます。はい、パティの出来上がり。